Team Leander. こんにちは。解説役とアシスタントの四国メタンです。こんにちは。初心者プレイヤーとアシスタントのめいめいひまりです。リアンダーを愛する指揮官の主です。今回は活気のマルティリウムエクストラステージ活気のマルティリウムをやっていきます。それでは編成です。今回は主力シナノ、キアサージ、ニュージャージー、前衛はリアンダーです。久しぶりのリアンダー短期クリアとなりました。活気という言葉調べてみましたが、光り輝くこと、また光り輝かせることだそうです。リアンダーも自分もすでに輝いているので光対光の勝負です。うわ、眩しい。スタンドライトで主の目がくらみましたので、レタン続きをお願いします。はい、今回もクリアルールはオープニング動画のように以下の通りです。くれぐれも当チャンネルが設けたルールなので、他人にオートがダメとか限定キャラはダメと言わないでくださいね。いつものですね。クリア動画の意味合いが大きいためこの後はしばらく静かになります。それでは開始です。定めなれど精魂発るまで押し止めよ。ハニー見ていてね。定めが見える。ハニー見ていてね。これそしてハゼロ。定めが見える。ちょうどいい間合いです。見える。ハニー見ていてね。これそしてハゼロ。定めが見える。ちょうどいい間合いです。見ていてね。これ定めがそしてハゼロ。見える。定めが見える。ハニー見ていてね。定めが見える。これそしてハゼロ。これそしてハゼロ。見える。ハニー見ていてね。これそしてハゼロ。定めが見える。ちょうどいい間合いです。これそしてハゼロ。ハニー見ていてね。これ定めがそしてハゼロ。見える。定めが見える。これそしてハゼロ。ハニー見ていて定ね。めが見える。これそしてハゼロ。定めが見える。これそしてハゼロ。定めが見える。ハニー見ていてね。これそしてハゼロ。勝利のためのブーケトスだよ。
私をリードしても私にリードさ。私は指揮官を指揮官様のおかげで姉妹たちとの仲が良くなって毎日が楽しいです。いかがだったでしょうか。今回は4人で A 勝利クリアでした。それでは次回またお会いしましょう。またね。